はい、おはようございます、ご卒業おめでとうございます、おめでとうございますって言いながら皆さんをこう3年間見てきたのでちょっと寂しい気もするんですけれども、本当に素晴らしい進路がきっと与えられていることだろうと思いますが本当におめでとうございます、今日一緒にこうして卒業の記念の礼拝を守れること本当に感謝しています。最初に1年生の時に初めて教会に入ってきた皆さん見た時から随分こう大人になったんだなというのを本当に感じています。もう大人の男性と女性にしか見えません。高校1年生で入ってきた時にはまだ中学生のような可愛い人たちだったなと思うんですけど本当にすごい成長されたんだなと思います。今日一緒に聖書の御言葉に聞きたいんですけど、この、ホテルとか皆さんが卒業した東義塾高校は、クリスチャンが、最初の歴史としてはクリスチャンが建てた学校ではありませんでしたけれども宣教師をその中に入れるにあたって信仰が育っていってそして今ミッションスクールとして歩んでいるそのところに皆さん入られたわけですけれども例えばホテルとかそれから病院とか教育機関それから社会福祉いろんな分野のフィールドがありますけれどもその多くはもともと信仰を持ったクリスチャンから始まったと言われてるんですね。それはまさにそれがなかった時代に始まったわけですからまさに社会変革です。もう革命です。それまでは打ち捨てられていた病人が病を癒す場所が与えられたり旅人は人のうちに泊まらなきゃいけなかったのがそれがすごいホスピタリティを持ってサービスを受けることができるようになったりそれから教育を受けることができず字も書けなかった人たちがクリスチャンの人たちによって、信仰と成長とともに読み書きや教育を受けることができるようになったりまた年老いた人たちが捨てられていたような現状が大きく変わってその人たちが次の住処を与えられていくその本当にそれがなかった時代には考えられなかったようなことをキリスト教徒たちはもたらしていきました。東義塾はミッションスクールと呼ばれてますけれどもこのミッションというのは宣教という意味です。宣教というのはどういう意味かというと今日皆さんと一緒に読みましたこのマタイによる福音書の28章でイエス様が言われていることなんですね。弟子が弟子を産むとイエス様は12人の弟子たちをそばに置いて一緒に3年間余り暮らしました。そして、本当に生活を共にしながらその人たちと一緒に歩んでそしてイエス様亡き後その人たちがまた新しく同じような共同体を作っていきました。それが本当にその地域だけの社会変革にとどまらずに世界をそのままひっくり返してしまったすごい出来事になったわけですね。そしてこんな遠くの日本までそれが伝わってきてなおかつ今でもまだまだ増し加えられていると、すごいことだと思います。しかもその商材はただ一つです。多くの企業や国がリーダーを募って何かこう豊かなものを提供したりして続いて繁栄していきますけれどもこの信仰による共同体の唯一の商材は神様の愛ただそれだけです。お金にならないでもずっと続いてきてるんですね。これは本当に不思議なことです。これは弟子が弟子を生むというムーブメントなんですね。そのムーブメントが今も続いてるということです。ちょっと映像を皆さんと一緒に見たいと思いますね。弟子が弟子を生むというのはムーブメントですけどもそのムーブメントはどうやって起きていくのかというのを語っていた映像があるので一緒に見たいなと思います。So ladies and gentlemen, at TED we talk a lot about leadership and how to make a movement. So let's watch a movement happen start to finish in under 3 minutes and dissect some lessons from it.First, of course you know, a leader needs the guts to stand out and be ridiculed.
But what he's doing is so easy to follow. So here's this first follower with a crucial role. He's going to show everyone else how to follow. Now notice that the leader embraces him as an equal. So now it's not about the leader anymore. It's about them, plural. Now there he is calling to his friends. Now if you notice that the first follower is actually an underestimated form of leadership in itself. It takes guts to stand out like that. The first follower is what transforms a lone nut into a leader. And here comes a second follower. Now it's not a lone nut, it's not two nuts. Three is a crowd, and a crowd is news. So a movement must be public. It's important to show not just the leader, but the followers, because you find that new followers emulate the followers, not the leader. Now here come two more people, and immediately after, three more people. Now we've got momentum. This is the tipping point. Now we've got a movement. So notice that as more people join in, it's less risky. So those that were sitting on the fence before now have no reason not to. They won't stand out, they won't be ridiculed, but they will be part of the in crowd if they hurry. So over the next minute, you'll see all of the those that prefer to stick with the crowd, because eventually they would be ridiculed for not joining in. And that's how you make a movement. But let's recap some lessons from this. So first, if you are the type, like the shirtless dancing guy, that is standing alone, remember the importance of nurturing your first few followers as equals. So it's clearly about the movement, not you. Okay, but we might have missed the real lesson here. The biggest lesson, if you noticed, did you catch it? Is that leadership is over-glorified. That yes, it was the shirtless guy was first, and he'll get all the credit, but it was really the first follower that transformed the lone nut into a leader. So as we're told that we should all be leaders, that would be really ineffective. If you really care about starting a movement, have the courage to follow and show others how to follow. And when you find a lone nut doing something great, have the guts to be the first one to stand up and join in. And what a perfect place to do that, TED. Thanks. はい、最初にバカなやつが出てきて、こうバカなやつがバカな踊りをしてたとですよね。したらもうそれはもうみんなそんなことしてないんですね。でバカなやつがバカな踊りを しようと決めたんですね。そしてそれを始めて、誰に言われることでもなく始めて、それがしたかったんですね。そしてそれをして、そうするとそれにを見ていた人たちがいいなと思い始めた。たった一人が出てきた。弟子です。そしてその同じことをした。それは非常にシンプル、ただこうバカなことをした。ここをこういう角度でやって、次はこっちの腕をとかじゃないんです。もうシンプル、至ってシンプルで自由で、そこには本当に素晴らしい喜びがあって、うおすごいよと言って、二人目の人がお前も来いよと誘って、三人目が来てムーブメントになってきて、まあ、社会性が出てきて、もうもはやそれは止めることができない。しかも誰がもうもはやリーダーかもわからない。そしてだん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 人が増えてきて、もはやもうその場ではそっちの方がメジャーになって、今まではマイノリティだったものがメジャーになっているということですよね。そして本当に言っていたこの最初の変人は、最初に来たフォロワーをどう扱ったって言ってましたか。対等に扱ったって言ってましたよね。そして、シンプルなことをしていた。そして一番大事なのは、全員がリーダーということではなくて、最初に決断したそのフォロワーが大事だったということですね。イエス様も同じこと言ってたんじゃないですか。イエス様はどういう人だったか見ていきたいと思います。人としてのイエス様。イスラエルという国は四国より少し小さいくらいで、弱い弱い国です。その小さな国の本当に固い田舎、ナザレという村の出身です。ナザレからはもう何も出ない、バカにされてことわざにもなるぐらい、そんなさびれたところから出身し、そんなさびれたところが出身地、しかもそのナザレの中でもかなり貧しい部類、なおかつそのお父さんとお母さんのうち、お父さんは若い時に亡くなってしまったので、母マリアはシングルマザーです。そこでイエス様育ちました。
30歳になるまで早い時期から父がやっていた農耕器具を作るという木工職人になりました。それはなぜ必要だったかというと、兄弟がいました。その兄弟が自立するまで宣教の技をすることができなかったんですね。そしてその兄弟が自立するのを見て、30歳になった時に本当に与えられた使命に向かって進み始めました。イエス様は家を出て行ったんですね。今日もイエス様はそのように言いました。出て行って全ての民を弟子にしなさいという。イエス様も家から出て行って、ナザレから出かけて行ってガリラヤに行かれて弟子を作りました。弟子っていうと師匠がいて弟子がいてっていう縦関係、私たちはすぐに想像しますけれども、さっきの映像です。イエス様は行って仲間になったんです。そして招いたんですね。私と一緒に行こうよ。そしてみんなイエス様についていった。最初そのついていく意味が分かんなかったですね。多分あの踊ってた人たちもなぜこの踊りをしているのかっていう意味分かってないと思います。別になんでこの踊りしてんのって聞いてから始めてないですよね。とにかくなんか楽しそうだから従おう、それが最初の動機だったはずです。イエス様が出てってまずしたことは仲間を集めること。そしてガリラヤ湖のほとりで漁師たちに出会って仲間になりました。イエス様は彼らを友と呼びました。イエス様の教えられたことはみんな簡単シンプルなことでした。シンプル極まりないものです。例えば敵を愛しなさい、シンプルでしょ。隣の人を自分を愛するように愛しなさい、シンプルですね。人の文句を言う前に自分の目の中にある丸太を取り除きなさい、いやシンプル。誰でもできるんです、簡単なんです。もしでもこのことを聞いたときに、いやそんなのできるはずないでしょと思う人がいるならば、何の理由でそういうふうに思ってしまうのかを考えてください。本当にできないかどうかです。例えばいつも喜んでいなさいっていう御言葉もありますね。でもいつも喜べない状況があったとします。それが理由になるかもしれません。いつも喜べないのはこういうことがあるからだ、いつも喜べないのはこうなんだ、私たちの側に理由がある、敵を愛しなさい、いや決して愛することができない、だってっていう理由があるんですね。でも本当に人は敵を愛することができないという能力を持ってるんでしょうか、それとも常に喜べないような能力しか与えられてないんでしょうか。そんなことないんですね。人は誰でもいつでも喜ぶことができるようにデザインされてるんです。そしていつでも人に手を差し伸べることができるようにデザインされてるんです。私たちがそれができないとしたら、神様の側にイエス様の側の命令に問題があるのではなくて、私たちの側に問題がある。そのシンプルな命令を守れなくしている非常に難しい理由付けが私たちの側にあるんだということを覚えることができるんですね。イエス様の命令は誰でもいつからでもどこからでも始めることができるものばかりです。これは大きな運動になってきました。極めつけがあの十字架、イエス様は十字架におかかりになるのが使命でした。そのためにイエス様は来られました。互いに愛し合いなさい、教えられた通りに自分が人々を愛するっていうのをたとえできないような状況にあっても貫いていかれました。それは十字架で死ぬっていうのは、しかも正しい方です。何も悪いことをしてないんです。この世界で言えば冤罪と言って、その人たちをフォローしてくれる人たちがたくさんいて、戦ってくれる人たちがたくさんいるかもしれません。でもイエス様の場合は大切にしていた弟子たちもその状況から逃げ去ってしまいました。イエス様は一人ぼっちでした。今までずっと一緒につながっていた神様からも見放されたような気がしました。でもそれでも、そうだ、神様は私たちに人を愛するように命じておられるんだということを実践していきました。ですから罵られて唾を吐きかけられても、父よこの人たちを許してあげてくださいというふうに祈りました。それを見ていた人たちは、この方こそ本当に神の子だと理解するに至ったんですね。イエス様はなぜそんなことをしてまでも
自分の命をそんな嫉妬や妬みや誹謗中傷の中で終わらせなきゃいけなかったんでしょうか。それはそうしてでも是が非でも大切な人たちを取り戻したいという神様のその心をよくご存知だったからです。先日刑務所で放蕩息子の例え話っていうね、聖書の中に有名な箇所があるんですけれども、その箇所を受刑者の方と分かち合いました。どういう話かっていうと、息子が財産をもらってお父さんの家から離れていきます。そして自分勝手に遊びほうけて飲みや歌屋の大騒ぎをして、その時は自分がお金がいっぱいあったので仲間がいっぱい来て楽しい時を過ごしましたけれども、飢饉が起こったりして自分の身の回りにあらゆることが起こって全財産を失って、食べるものさえもなくなって、豚小屋で豚の餌を欲しいと思うぐらいまで落ちぶれていくんですね。でそうなって豚の餌を本当に口にするところまで行った自分に気づいて、あれ俺何してんだろう、自分が父の家にいた時はあの召使いでさえたくさん食べ物があって着るものもあって豊かな生活を送ってた、子供である私はなおさらだった、なのに自分の身勝手な思いで外に出て私はこんなになってしまってる、戻ろう、そして謝ろう、もう奴隷でも何でも召使いでも何でもいいから、もう子供じゃなくていいから戻ってお父さんに謝ろう、言って戻るんですね。そうするとお父さんが家の前でずっと待ってて、汚く薄汚れた息子が遠くから来るのを見て走って行って駆け寄って抱きついて、そして口づけした、そして盛大な祝宴を開いたという、そういう物語です。ここで描かれているのは父というのは神様のこと、息子は私たちのことなんですね。そして、受刑者の人たちはそれを分かち合いました。遠くで息子が帰ってくるのを待って走り寄っていって口づけができるっていうのはどういうことかっていうのを分かち合った時に、ある受刑者の方が言いました。それは家の前で待ち続けなきゃ無理だって言ったんですね。本当にそうなんです。毎日毎時間毎秒家の門の前に立って、今こそ戻ってくるんじゃないか、今日こそ戻ってくるんじゃないか、お昼には戻ってくるんじゃないか、夕方には、そうやっていつも門の前に立って今戻ってこないか今戻ってこないかと見ている、それが神様だ、それほど私たちがご自分のもとに戻ってきてほしいと願っておられる方だというのをイエス様はよくご存知だった。だからその神様の思いを実現するために、これほど私たちは愛されてるんだということを知っていただくために、私がその神様の御心であるその人たちに愛を示すということを買って出たんですね。これが十字架の出来事です。神様から離れて自由を謳歌している私たちは本当に素晴らしい人生を与えられているんですけれども、どこかでその息子のように飢饉があったりいろんな出来事が起こって、わあ俺何してんだろう、私何してんだろう、一人ぼっちで悩む時が来るかもしれません。でもその時に思い出していただきたいんですね。ああ私たちには帰る場所があるんだと、そしてそこに帰れば豊かなものを用意して私たちが毎秒戻ってくるのを待ってる方がいつもいるということ、それを覚えていきたいなと、イエス様の十字架を見上げた時にそのことを思い出せるようにしたいなと思うんですね。そして十字架の後イエス様は復活するということもなさいました。人が肉体を伴って復活するというのはこの世の常識では全く考えられないことです。ですから弟子たちはその姿を見た時に、この方こそ誠の救い主だと理解したんですね。今日の聖書のところにイエス様を見た弟子たち11人の弟子たちはイエスの前に進み出てひれ伏したと書いてあります。聖書の中にひれ伏したっていう言葉がいっぱい出てくるんですけど、このひれ伏したっていうのは礼拝したっていう意味なんですね。ユダヤの人たちは人を礼拝することはしません。人を礼拝したら偶像崇拝といって石打ちにされて殺されてしまいます。固く禁じられてるんです。ですから人を礼拝するってことはありえないことなんです。彼らが
なぜイエス様を礼拝したかっていうと、この方こそ誠に神だということが分かったからです。だってありえないじゃないですか、復活するなんて。それが目の前に現れたんですね。でも聖書って正直だなと思うのは、しかし疑う者もいたって書いてあるんですね。全員信じたって書けばいいのになと思うんですけど、聖書って本当正直だわと思う。しかし疑う者もいた。イエス様が目の前にいて復活されたのを見ても信じられない方がいるんですね。でもそれでもイエス様は語ります。すべての民を私に弟子にしなさいと語るんですね。よく考えていただきたいんですけど、聖書に書かれていることを、そして神様から示されていることをやってみようかなと思うこと、そして実践することは、イエス様を信じた人にしかできないことでしょうか。一度信じた人は二度と疑いを持たないものでしょうか。どっちもノーだと思うんですね。私たちの救い主イエス様は、人が疑いを持っていようといまいと喜んで迎え入れてくださる方です。そして考えていただきたいです。もうここの場所にもイエス様もすでに信じている方もいますけれども、私たちがまだ神様に反抗して罪の中にいる時でさえ、誰が私たちの罪を不問にしてくださったかということです。神様がイエス様を使わしたイスラエルは、当時神様を熱心に信じる人たちであふれてたでしょうか。そうじゃないですよね。神様は私たちすべてにご自身を表したいと願っておられるんです。それはすでに信じているかどうかに関わらないということです。ですから出て行って弟子にしなさいというこの命令は、クリスチャンだけに言われているわけではありません。聖書の御言葉に神様の声に従おうと思って実践するならば、誰でも神様を体験し、弟子が弟子を生むムーブメントに参加することができるということです。事実、最初の弟子たちを見てください。信じたから従ったんじゃないんです。ペトロが信仰を告白したのも、イエス様と旅を続けていく過程で神様を体験したからです。ここには闘技塾に入学されて3年、今卒業を迎えられている方々がいますけれども、入学するまで神様のことなんか全然知らなかった人もいるかもしれません。イエス・キリストという名前ぐらいは知ってたかもしれません。今も疑いの中にある人もいるかもしれませんけれども、しかしイエス様の方は皆さんのことを生まれる前から、入学する前からすでにご存知であって、皆さんのために素晴らしい人生を用意しておられる方です。そして皆さんが望むなら、喜んでその姿と表してくださり、神様って本当にいる、ペテロがそう言ったように、あなたこそ生ける神の子キリストですと告白したように、誰から言われるでもなく、わあ本当に神様っているわということを不思議に体験する、そのことがあるんですね。この高校の3年間のうちでも、皆様気づかずに聖書の真理に触れてたんです。そしてそれを実際実践してたこともあるはずです。人を愛すること、人に使えられるよりも使えようと思ったこと、人を許したこと、きっとあったと思います。その時に自分の心の中にどういう感情が芽生えて、周りにどういう出来事が起こったか、きっとそれがこれからも続いていくはずです。その旅ごとに生ける神はいるんだということを体験することができます。もし信じた人だけをイエス様が招いておられるんであれば、弟子たちと旅をせずに、十字架と復活の御業が済んだ後に、そのことによって神様を信じた人たちを選んだはずです。でも実際はそうじゃない。全然信じる気のない、いや信じたけれどもその信じ方さえもよく分かってない、そういう人たちと一緒に歩んだんです。事実ペテロについてはこういうふうに言われてるんですね。それをまあ推測ですけれども、魚が取れたんですね。イエス様に右に、下ろしてみなさい、網を下ろしてみなさいと言われて、夜通し取れなかったのに、イエス様の言葉に従ったらむちゃくちゃ魚が取れた。この方が言ってることに従ってみたらお金持ちになれるんじゃないかと思ったんじゃないかというふうに言ってる方もいるんですね。でも本当にそうだったかもしれない。漁師ってギャンブルみたいな人生なんですね。だから取れない時もたくさんあるんです。
でもこの方に従っていったらすごい恵みがあったということを体験して、これからもこれを体験していきたいなという思いが与えられた。イエス様の側では、神様の側では、たとえ間違った動機でさえあってもそれでいいんです。それでもいいんです。イエス様は喜んでその人たちと一緒に旅をしてくれるんですね。そして喜んでその人たちに、神の国はこういう法則なんだと、世のルールはこうだけど、神の国はこういうルールで回っていて、もしあなたがこのルールに従って歩むならばすごいことが起きるという。あなたが普通の人かもしれない、あなたは貧しい人かもしれない、世の中的にはダメと言われている人かもしれない、でももしあなたが神の国のルールに従って生きるならば、普通じゃない人になれる。さっきも変人って書いて出てきてましたけど、はい、ナッツって言葉はね、もっと悪い言葉かもしれませんけれども、はい、いずれにしてもイエス様はそのように私たちを受け入れてくださって、疑うか疑っててないか、信じてるか信じてないかに関わらず同じことを言って招かれるということです。その方がおっしゃいました。私は天と地の一切の権能を授かっている。だからあなた方は行って、すべての民を私の弟子にしなさい。彼らに父と子と聖霊の名によってバプテスマを授け、あなた方に命じておいたことをすべて守るように教えなさい。私は世の終わりまでいつもあなた方と共にいる。日本語の文章だと3つぐらい命令があるように聞こえますけれども、ギリシャ語の原文で読むと、弟子にしなさいと言葉にしか命令がかかってないです。ですからイエス様が命令されたのは弟子にしなさいというこの一点だけなんです。そのために他のことがくっついてるだけなんですね。イエス様も弟子を育てられました。そのためにいつもバカにされましたし、なんかうまくいかないなと思った時もあると思いますけれども、称賛されるような時もありましたが、でも十字架のもとには仲良くなった友人たちのほとんどが逃げてしまっていませんでした。せっかく何年間も育ててきたのに、この一番大事な時に誰もいない、本当に失敗でした。でもその十字架にかかる前の晩に、弟子たちにイエス様は言いました。あなた方は私がするよりももっと大きな技をすることになる。これが人を育てる人たちのリーダーの姿です。私を超えていけということです。イエス様は12人を育てました。そして1人脱落した人がいて11人育てました。でも弟子たちは、ペテロに限って言えば1日で3000人の人が救われたと書いてあります。いきなり1日でイエス様をリードしてしまった。そのムーブメントはどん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 続いていきました。非常にシンプルなものでした。複雑じゃありませんでした。ただそれを一歩進んでみたかどうかだけでした。しかもなぜその人たちが一歩前進できたかっていうと、自分たちのために神様は命を捨ててくださる方なんだ、そしてイエス様という方は真のリーダーなんだと。人々が目にしていたリーダーは本当に偉い人で、そして人々を自分に仕えさせているリーダーばかりでしたけれども、イエス様はそこでも神の国のルールを語られました。誰でも一番偉くなりたいなら、使えられるのではなく使える人になりなさい。私も使えられるためじゃなくて、むしろ使えるために来た、命を捧げるために来たんだと言って、本当にその通りにしました。本当にシンプルなんですね。これが革命をもたらす神の国の法則なんです。誰でもできるんですね。これは運動でした。宗教ではありませんでした。1世紀の歴史家でフィラウィス・ヨセフスという人がいるんですけども、この当時この起こっていたこのムーブメントのことを宗教と呼んでないんですね。メシア運動と言ってるんです。これは運動なんです。これはムーブメントなんです。誰か特別な宗教指導者がいて、その人の言ってることに従うんじゃないんです。もしそうだったら今もうないでしょう。でもローマの時代にこのキリスト教が迫害された時に、人々はこのキリスト教というムーブメントの中でリーダーっぽい人たちを捕まえては迫害しました。でもそれで終わるばかりか、ますます拡大していきました。なぜならば、彼らの考えるリーダー像とこのムーブメントの人々が考えるリーダー像が全然違うからです。彼らの
中にはこの世的に見たらリーダーはいませんでした。人々は使い合って愛し合っていたんです。そしてそれが拡大していきました。もし私たちがこの2000年前に起きたすごいムーブメントを自分のものにしたいと思うなら可能になります。そして私たちはその方法もすでに与えられていて、今日卒業する皆さんは3年間にわたってそのことを学んでこられました。多くのホテル、病院、教育機関、社会福祉はミッションを掲げていますけれども、それはある分野は人々の福祉の分野、ある人々は人の癒しの分野、教育の分野と分野分かれていますけれども、一致できるのはイエス・キリストのようになってほしいと願う一つの心で一致できるんです。そしてその人たちにこの現代の社会に必要な変革を起こしてほしいと、私たちが願う以上に、この世の人々が願う以上に神様が望んでおられるわけです。皆さんがこれから出て行った先で、いつでもどこでも誰とでもこの神の国の法則を使うことによって、ものすごいムーブメントを起こすことができ、そしてそれによって人々が本当に一致する社会を作り上げていくことができるということ、その素晴らしい武器を持ってこれからも素晴らしい歩みを進めていっていただきたいなと思います。私たちも教会を挙げて本当に一人一人が皆さんのためにこれからも引き続き祈っていきたいと思います。何よりも皆さんが行った先で輝いてくれること、あなたをお作りになった神様が何よりも望んでおられます。一言お祈りします。神様ありがとうございます。あなたは私たちにシンプルな約束を与えてくださって、それをするならば本当に素晴らしいあなたが生きて働いておられることを体験することができると教えてくださいました。私たちにもあなたがしたように同じようにすることができる、そのための力も与えてくださっていることを心から感謝いたします。私たちに欠ける部分がたくさんございます。主よ、どうぞ聖霊を満たしてください。そして私たちができなかった時には、あなたもできなかった時があるということを、そして私たちができた時にはあなたが喜んでおられるということを聖霊を通して語ってくださり、私たちを励ましてくださることを心から感謝します。今週もあなたと共に歩めることを感謝します。義塾を卒業される方々が一日一日あなたと一緒に歩めることを祈り願います。イエス様のお名前でお祈りいたします。アメン。